おはようございます。お疲れ様です。初見遅きの刀橋です。はい、よろしくお願いします。はいはい、この間、ええ、ちょっと人に焼肉をご馳走してもらったんですね、うん、まあ、結構あのいい いい焼肉ご馳走してもらって、うん、まあまあそれはいいとして、その後ですね、うん、ちょっとした何でしょう、あれバーバーっていうのかな、まあ、あるとこに飲みに行ったらですね、うん、まあ、その奢ってくれてる方2人で行ったんですけど、まあその方は、まあ、まあ業界の方、はいはい、裏方系の業界の方なんですけども、うん、で連れてってもらってて、で、あるとこに2軒目ちょっと飲み行こうって、うんうんうん、誘われて飲みに行ったところですね、うん、もう一回行こうと、そのお店の店主の方がですね、ちょっと先に言っとくけど、なんか実は今日、うん、奥の方の席で、うん、サマーズさんが飲んでるって。え、何やそれの展開、えと思って、そしたらその、うん、連れてってもらってる方はまあまあ一応そういう業界の方だから、うん、一応面識はあると、うんうん、ただまあ最後に会ったのが15年ぐらい前だから、うん、もう不安だな。でもそんな大きいお店じゃないから、うん、挨拶しとかないとあれだからなとか言いながら、うん、その人は挨拶しに行って、うん、でも本当に大き、そんな大きくない店だから、もうその挨拶してる雰囲気も見るのね、うん、要は個室があってその個室の扉の前で挨拶してる姿は見えるみたいな、うん、で行って、そう、あ、覚えてもらっ、覚えてんのかなと思ってこうのの見てたら、まあなんかそしたらなんか、おうおう、なんか覚えてるみたいな、なるほど、すごいみたいな、そう、あ、なんだかなかみたいな感じ、うん、あ、すごい覚えて、やっぱまあまあ別に忘れやしないかもしれない、ね、まあね、うん、覚えてんだなと思ってたら、うん、まあだらそうなってくると、あなたこっちで一人でいる、そう、そうなってくると、でもその小さなお店でまあ俺の扱いが難しくなるとかまあ今のうち挨拶さしとこうっていうことで、俺もちょっとガタンって、まあまあなるわ、呼ばれて、うんうんうん、うわ挨拶できんだと思って、うん、わーって言って、で、まあまあ初めてではないじゃないですか、サマーズさん、うちサマライブっていうのがね、うん、昔サマライブっていうのがあって、それ2回ぐらいチャンピオン大会っていうのに出て、そのチャンピオン大会っていうのは、そのチャンピオン大会に出た若手芸人とサマーズさんと内村さんと、そうそうそう、居酒屋で最後飲めるっていう特典がついてたから、うん、それで2回ぐらい決勝行ったことあるから、2回ほどその一応ね、その大人数で飲んで、で、サマーズさんと内村さんは優しいから、一テーブルずつ若手とこう交流を持ってくれようとこう回ってくれてたから、まあ、もちろん俺らも、まあ、その時その大人数の中の一人として挨拶もしたし、一緒に酒をこう飲んでいろいろ会話したっていう事実はあるけど、まあ 100% 覚えてはないだろうという、覚えてないだろうねとは思いつつも、まあ優勝とかもしてないからね、してない、してない、してない、うん、でバーってその個室に行ったらさ、すごいな、本当に向こうはね、5人ぐらいで飲んでるんだけども、サマーズさん2人ともいるわけ、サマーズさんが2人コンビで、あ、そう、うわーと思って、うんうんうん、めちゃめちゃ好きでしょ、だってで、俺、そうで、また忘れてたんだけど、うん、で、前も、うん、また忘れてた、前も、内様ライブの時に、うん、飲んでてて、うん、めちゃくちゃ俺好きじゃんっていうのを思い出したっていうだって思い出すもんなの、それはなんかさ、その時もそうだったのよ、もう、なんかそんな話してたな、そうそう、三村さんと会話してて、うん、三村さんの出すワードとかに、うんうん、いちいちこう、あ、なんこんなこともありましたもんねみたいなキモい知ってるよと、知ってる、これはあなたのことですよね、あの時のあれですよねみたいな、息子さんのね、幼稚園のあの卒園式のあのやつでこんなことありましたもんねみたいな、覚えてねえよとか言われたりとかもしながらね、まあなんか変にサマーズサマーズね、あのトークライブ、トークテレビ番組がずっとやってましたから、それをもうほんと10年ぐらい見続けた結果、すごいフリークや、詳しいんだな俺ってのに前昔気づいたっていうのがあってね、うんうん、で今回ももう、うんうん、すごい、こうその挨拶する瞬間、顔見た瞬間もうまた思い出して、あ、俺めっちゃ好きだったんだサマーズさんみたいな一回ね、レーサーになんだろう、なんかお笑いやってっとさ、別に何、うん、一応素人ではないからさ、あの追っかけてる感じとか、ファンだとかいう、うん、
言い過ぎてもね。キムチってさ、そんなに薄れてくるじゃない。なんかわかる。薄れるというか、うん、なんかわかるよ。カテゴリーの中にさ、うん、例えばバンドが好きだったらバンドはずっと好き、ファン、追っかけている。はいはいはい、はい。っていう気持ちはあるけども、うん、同業、一応同業。同業になった時に、うん、やっぱ薄れるというか、うん、意識がなくなってたんだろうね。うん、でも見た瞬間、わーっと思ってさ、うん、もうあの顔があるわけよ。二つとも。で、それが二人で、あの、個室で飲んでるっていうのが、またこれ、うんうんねえ、うわーっと思ってさ。でも、もう速攻、とりあえず、でも、すいません、まあ、ハスピード5速球というものですが、ずいぶん、ずいぶん早い。早いなぁ。なんか、言われて。大竹さんって。早いなぁ。早い。まあまあ、結構ベロベロ出らっしゃって、お二人とも。飲んでる。いや、いい顔してんなと思いながら、ずいぶん早い。で、内様ライブで、内様ライブで一緒に、居酒屋で飲まさせていただいたことがあります。うわぁ、ずいぶんでもずいぶんなんか早い名前だねみたいなそこの下りがあって、うん、まあもう一回一応内様ライブで一回リアクションがなかったからね、はい、じゃあやっぱ無視されて、うん、そこ濃いめのリアクションね、うん、欲しいもんね。やっぱり何度言っても、うんうん、あ、そうなんだ、うん、どんなネタやってたっけとかね、うん、あったっけみたいな感じなんだよね、うんうん、やっぱり何のこと言ってんだろうみたいな雰囲気でさ、うん、まあまあいやでもすごいなで、ぐわーっと思って、うん、でね、まあでもまあ狭いお店なんだけど、うん、俺らはトイレのすぐ横で、うん、ね、お席に座って飲んでて、うんうん、るんだけども、なんかねなんかすごかったんだな、そのサマーズさんの2人のシンクロ率というか、うん、まずわーって飲んでたらな、三村さんがそう、うん、トイレこうやって歩いてきてさ、うんうんうん、でトイレのとこ飲んでるでしょ、うん、じゃあこうやって覗いてさ、うん、まあ一応なんか無視するわけにはいかないようなとこで飲んでたから、うんうん、一応こうやってたらって、ね、うん、はい、お姉ちゃんだろ今から呼ぶんだろ今から笑ってるな。いやで僕のもう一人一緒に連れてきてきてくれた人がこう、うん、いやいや、そんなそういうんじゃないですから、はい、はい、そんなそういうんだがよめみたいな感じでさーってトイレ入っててさ、そんな言う方ね、うん、ねえ、そしたらね、トイレ行ってたら向こうからこうやって大竹さんが歩いてきて、うん、んですって覗いてさ、こうほら、なんでお姉ちゃんだろ、一緒やん嘘本当に嘘やん、これからどうぞ、全く一緒やん、お姉ちゃんだろ、うん、いやいやそんなんじゃないですよ、定型軍でもあんのかな、嘘ってトイレ入ってんね、サマーズやんトイレ今、お互いさ、うん、って言ってお互い、またしばらく飲んでたのね、うん、では大竹さんがぐわーって入ってさ、大竹さんから、うん、だから俺は無視できないから、うん、なんだよ、まあまあなんだろう、その人と、うん、その飲んで、俺が今飲んでる人の昔話みたいな時、まあまあ例えばなんだろう、あの時変な服装してたなお前みたいな、はいはいはい、こと一言かなって言って、うんうん、トイレ入ってったら、もっとスーッとみんなはさ、こうやって歩いてきて、ね、なんこれついてきてんのかなって思うぐらいなんでそんな、おかしいぐらい、方向のタイミングもおかしいよね、方向のタイミング合ってるのか、うん、それともまたあの二人特有の、うん、気まじいよみたいな、一人すんなよあのメンツでみたいなことなのか知らないけど、なんだろう、ね、いや普通同じタイミングでトイレ立つ、行かない、5人しかいないのに、戻ってきたら行く、そうだよね、どっちか、だから完全意識ないにいる中でさ、向こうはちょっと、でそんな大きなトイレじゃないでしょ、うん、バーッてしたらまたその三村さんがさ、ねさ、お前なんか昔変な服着てなみたいな、みたいな、すごくなんなのこの人たちみたいな感じで、それがもう2、3回とかあんの、本当に面白いぐらい、これまさか来ないよ、また
またあっちから、うん、まあ、この次はもう三浦さんがトイレ行ったら、またまさか大竹さんトイレ来ねえよなと思ったら、うん、ふらーマジかみたいな。双子やん。3、4回あってそれがさ。マジで？うーわー、なんなんだろうこのシンクロ率みたいな感じがありつつ。うん、で、なんか、ねえ、なんだろう。すごいよね。ほんと仲がいいっていうのは素晴らしいことというか。仲いいからなのかな。見てて、うん、いや、てかもう別にその同じタイミングとかもう奇跡が起きてるとは思うんだけど、それ以前に2人であの年になって飲んでるっていうのはね、でもよく聞くけど、ね、2人は WBC もなんか2人で行ってたみたいな。あ、まあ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 、そうね、それはもちろん全然ありえるよね、うん、あんな、へえ、なんか面白いし、でやっぱ好きだなと思いつつ、うん、でなんか一回トイレ三村さん入って、大竹さんがこう来るときなんか、だから三村さんがガーッつってトイレ一回入って、また出てくるときなんか俺らに、みたいな話してて、いやでもさっきから俺が言ったわけじゃないよ、でもさっきからなんかずっと二人トイレ来るタイミングとか一緒ですよみたいな、あーみたいなことしたら、またこう大竹さんが向こうからふらーって出てきて、とか言いながら、そのなんかね、こうすごいやん、すれ違う時、なんかすれ違う瞬間のになる瞬間、なんか三村さん顔作ってみたりとかしてさ、一瞬なのスーッとかやってさ、なんかちょっとやるやん、いやちょっともうこのファンとしては暑いやん、暑くてさ、そしたらさ、まあ結構飲み進めてってる時にさ、うん、向こうからもうカラオケの声とかしてきてさ、あ、みんなで歌ってるみたいな、うん、いいねみたいな感じで聞いて、あ、これは大竹さんの声、これ誰の声、大竹さんの声ですねみたいな、の人とね、うん、あ、これは三村さんの声ですね、何歌ってるとかもなんかなっててさ、うん、で、またファンでだからさ、俺も、うん、これね、つって俺がね、うん、俺がその一緒に来て、一緒に来てる、これカラオケ三村さんね、必ず、ま、桑田佳祐の祭りの後でね、締めますかってそんな話もしてたよ、昔多分サマーズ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 で俺はもう知ってるから、あ、なるほど、もうそういう博士ぶってね、うん、これね、聞いててください、最後は最後締めます、祭りの後でで締めるはず、ふざけない男でごめんね、ふっせっす、祭りらしいっすそのカラオケはみたいなとかさあとだからね、うん、でもう何、タバコをそういえば吸ってないなとか思いながらさ、あー、イメージあるね、なんか、うん、2人でもバンバン吸うはずなのに、で俺その隣の人が、あ、その子タバコ吸ってる感じがしないなぁつってしたら、三村さんはこの前、あれこの前確か禁煙したんだよなぁ、禁煙だから禁煙した、あ、でも一回禁煙してまた始めたんだよなぁ、友達、あれでもじゃあ今禁煙してるかもしれないですみたいな、もういちいち補足で詳しいな、うん、すごいね。で、打ち上げはだからそのある番組の打ち上げっていうのはこう明白なんだけどもさ、あの毎回やってんのかなみたいな、まあこの番組は分かんないんですけど、内村さまずは毎回打ち上げしてますねはい、みたいな、この番組は分かんないですけど、内様だったらやってるんで、うん、じゃあ言うなよってこの番組のこと知らないから言いたいな、うん、でもなんか言いたくてみたいな、ほんと博士ぶっちゃってさ、でなんかもう向こうも終わりに差し掛かってきてさ、うん、三村さんがなんかその店員さんとごちゃごちゃやってんだけどさ、なんか冗談でこっちの俺の人がさ、うん、三村さんごちそうさまですみたいなこと言ったらさ、あ、当たり前だよみたいなことで、もうそこの俺らの隣にもう一組ちょ関係ない、うん、一般の方がいたんだけど、うん、そこもよくわかんないけどラスみたいなことになって、うん、三村さんトイレ入って入ったらまた大竹さんがトイレに来て、そんな
ずらせばいいのね。どこどこ歩いてきて。なぜ必ず。ただのガチホモなの可能性も出てくるぐらいの。チンコ見なきゃ気が済まない。チンチンポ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 ン。触り合ってんじゃないかっていう。触れるときは触っとかない。でもあんこで、で、三村さん出てって、大竹さんが一人でトイレから出てきたときに、また同じテンションでその人が、あの、ごちそうさまですみたいにさ、ああ、出すよ、みたいな。いや、ごめんなさい、違うんです。あの、なんか三村さんがさっき言ってたから、実は俺が出すんだよねみたいなこと言って、うん、またそれ多分大竹さんがこう俺が出す出さないのことをちょこちょこやってたから三浦さんが来て、うん、いやいいんだよいいんだよみたいな俺が出すんだよここは俺が出すんだからで俺はその姿見てさ、うん、ピンときてこれねサマーズサマーズじゃないか揉めてたなんかそううるせえ揉めてたことあるんですよどっちが出すのかこういうの見たか三浦さんはその話してた奥さんがいたんでその時はもう大竹さんは一人身だったからお前が出せとか言ってたんですけどでもカードで出したいから三浦さんカードで出して なんとかしたいっていう気持ちがあるんで、うん、はいイライラの解説みたいなそこまでそこまでみたいな気持ち悪いやつがいてすごいなで、うん、でもまあごちそうさまでしたみたいな感じで帰ってくんだけど、うん、まあまた三浦さんが結構酔っ払っててさ、うんうん、うわーっと思って、うんまあ、酔うイメージあるけどね酔うなーと思って、うん、でまたそれ見てさ、うん、ああいう時って三浦さん、はい、運転手が三浦さんのここに付箋貼られるんすよ明日することを家帰ったらしなきゃいけないことをここに付箋で書いてあってで三浦さんは家帰って手洗う時にそれ見て思い出すんですよ、うん、見ててください多分見れないでしょいやじゃあ挨拶に上までお伺いしようってなってたから見ててくださいきっと塗った瞬間貼られますそうでもうバーって上上がってってさ、うん、ごちそうさまでした、うん、そしたらなんか、うん、三村さんも大竹さんもなんかね、うん、ちゃんとみんな挨拶して回っててなんかまあ相当楽しそうに飲んでたから、うん、なんか最後、うん、そこら辺にいた、うん、まあ俺関係者であろうとか、うん、さっきちょっと挨拶した人に全員こう握手してやってたんだけど、うんなんか同じ目されたな、三村さんにも大竹さんにもなんか俺もだってそんな、俺はもう前に出れないっていうかすごいこんな感じでやってたら、うん、グッてきて、うん、こうやって手出されてさ、うん、バッつって、なんかちょっと長めにやっぱ芸人用の握手っていうのを勝手にね勝手にだけどねやっぱほんと芸人愛するじゃない、あのお二方っていうのはうん、なんか頑張れよ、やってんな、みたいな、うん目に思えたんだよな。ぐっと一個よ。ちょっと違った。目をぐって入れてきてくれた気がした。しかもそのもう二人とも同じ間と同じ雰囲気を出してくれる。逆に言うと、うん、お前なんか言わないのか最後一言みたいな感じにも取れて、もう、はい、でももう何も俺は言えずに。いや確かに。ブルブル震えて。でもあんな好きなんだからさ、いや今俺はもうラジオも聞いてるし、うん、あこの前の。キングオブコントの回の大竹さんもめっちゃ面白かったから、うん、ぶち転んでぶち転んで脇腹打ってたのとか、うん、あんなん いろいろお客さん言いたいけどもうどうしようもないな俺もみっともない楽しくないだろうなとか面白いと思われないだろうなとか変に考えちゃって言えばいいんだよね飲み込んでさ見ましたよとか言われても絶対言った方がいいよね絶対嬉しい、うん、まあまあまあ知らないけどこんなものに言われて嬉しいのかどうか知んないけど、うん、でもあのサマラジーも聞いてるとかさ言いたいけど飲み込んでねと思ってそしたら最後三村さん、うん、こうバーって最後窓まで開けてくれてうんうん手振ってくれて、帰ってったんだけど、うん、やっぱここにも貼られてないし、それ貼られてないんやん、それ、貼られてないの？貼られてないし、うん、ご情報最後の歌は小袋の輪たち。なんなん？全然違うじゃん、フリークじゃねえじゃん。全然違ったわ。全然流れてこなかった。
祭りの後でそんなトーク動画やってなかった。もうずっと冷や汗だった。全然違うな。まさかの、うん、やっぱ好きなんだなっていうか、これいくらでも話せんなと思っちゃったな。その情報を、情報を溢れ出てきたね、やっぱね。溢れ出てきた。ほんのすごい収められてるやん、たまに。サマーズ情報。なんだろうね。タンスにめっちゃ綺麗に入ってるじゃん、整頓かもしれないなぁ。ねえ。意外にいるんかね、こんな。実は。実は。サマーズ検定みたいなのあったら、すごいかもしれない。こんなに知っている。知っているというか、なんかこう、好きな人。だってなんだよ、うちサマライブかなんかであんまり話せなくて、あとで三又さんのストロー舐めたって言ってなかったっけ。コップだね。ウーロンハイのコップ。これはすごい。ベローって舐めてるな。これはすごいです。これは好きですよ。いなくなって置いてある飲み干したウーロンハイのコップを。いやいや、アイドルにするやつだよな。アイドルとか縦笛でとかで、ま、間違って、なんかもうどう収めていいか分かんなくて、めちゃくちゃ間違ってるけど、入れたかったんだよね、体内に。うん、これは伝わったんじゃないですか。どんだけ好きかというのね。いやまあな、伝える。いやでも言えないよそれは直接ね。言えないよね、うん、ただもうこれでごちそうになったっていう事実ができたので、うん、まあ何かでお会いした時はもう、そうね、ごちそうさまでしたっていうのはもう一度言えるけど、言えるのかな、覚えてるかどうかは分からない。楽しいというか、すごいね、たまたま行った店で飲んでたってすごいな。ああ言った、こういう経験はやっぱ元気が出ますね。いいですね。ああなりたいと。あ、うん、かっこよかったな二人とも。やっぱ生で見ると大竹さんもう、うん、最近激渋になって、うん、本当に柴田恭平さんでしたね。岩木浩一あのラインですか。本当にすごい。立ち火とかあのラインですか。渋めの最近またさらに顔が変わったような感じがするね。三村さんでもなんか結構、ね、うん、結構ずっと同じ顔だけど、大竹さんってちょっとこうシワっぽい感じ、シワシワになってて今それが老成して顔に渋みがね、渋かったな。